今日のサプリメント紹介です。今日はみんなが聞いたことないやつ、この NO3 です。 NO3 って硝酸塩のことで、簡単に言うと血管を広げやすくするっていう作用があるので、酸素を運ぶ血液の量が増えて持久力向上につながるという感じです。有名どころだと、あのマラソンのキプチョゲ、スーパースターのキプチョゲが飲んでる赤株のジュース、そのビートルートジュースっていうんですけど、ビートルートジュースっていうのがこの NO3 にあたります。実際にこのサプリメントは赤株を粉にして、で多くの量を取れるようにしているものです。タイミングとしてはその日のメインになる練習の前に、まあ、スプーン1杯ぐらい取って、でそれを水で直飲みするっていう感じで取るのがおすすめです。でカフェインが合わない人なんかは、使いどころが練習前っていうところで似てるので、これを代わりに使ってもいいかなと思います。今日はこれを持っていきます。練習終了で、練習終わったらもう今日良かったことと良くなかったところを、まあ、一個ずつ決めてメモとかしとくと、次の日とかその次の日って溜まってって、1ヶ月ぐらい経ったとかに見返してみると、例えばストロークのことばっかりとか悪いとこ溜まってたら、やっぱりそこが弱点だし、で、まあ、同じことが重なって良いことが続いてれば、まあ、そこが一番改善できたところって分かるようになるんで、おすすめです。やってみてね。断言しておきます、スイムの動きに見た目が似ているトレーニングで競技力を向上させることは絶対にできません。 I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, childish shame will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night, getting there. Ain't no point in resisting. Living life like a dream. Did you write that's the thing? Every night, got a team. I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day, it'd be me. If I want it, then I get it. Head down.Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit. Have no shame, I admit it. Looking high at me, to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me nowBest of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me.
just making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. 質問。持久系トレーニングと筋力系トレーニングの折り合いはどうつけていますか？持久力と筋力を両方取り入れるトレーニング方法のことをコンカレントトレーニングっていうので、まあコンカレントトレーニングについて一回調べてみると少しその謎が解けてくるかなと思います。あとは、まあバイクの練習とスイムの練習みたいなのを一緒にやることをクロストレーニングって言ったりするんで、クロストレーニングの方をイメージしてるんだったらそっちを調べてみてください。この二つ、コンカレントトレーニングもクロストレーニングも正しいやり方自体が完璧に分かっているわけではないんですけど、まあ下半身のトレーニングに比べて上半身のトレーニング、筋トレの効果を持久系のトレーニングは打ち消しにくいです。なので、スイムの練習、持久力の練習をやっている時には、まあ上半身の筋トレを取り入れた方が上半身の筋トレの効果が打ち消されにくい。っていう風に考えてもいいのかなと思うし、逆に考えてスイムは上半身をたくさん使うから筋力トレーニング、筋トレでは下半身をメインでやるっていうので疲労をコントロールするっていうのも一つの手段ではあります。研究的には上半身の筋トレの方が下半身の筋トレをした時よりも持久系のトレーニングと重ねてやると効果が少なくなりにくい。なんで上半身をやる方がおすすめではあります。今の時代ではここに答えがまだあるわけではないんで、まあこの辺はトライアンドエラーで、スイムの練習、持久系の練習をやっている時に上半身側の筋トレをメインでやった方が効果が実感できたのか、逆に下半身でやった時に効果が実感できたのか、反対に僕が進めてるみたいに全身法でそもそも筋トレをした時の疲労が持ち越されにくいようにするっていうのも一個の手段だと思います。これさっきまであの動画でケアに使ってたカッピングです。で僕もそうですけど、競泳界で積極的に使われているのがこのシリコンタイプのものです。ガラスのやつとかもあるんですけど、あれだと吸った状態で動かすっていうのができないんで、ちょっと介護感かなって僕は思って使ってないです。カッピングの良いなと思うところは、吸引することで筋肉の上にある筋膜をほぐしながら動かすことで筋肉のストレッチっていうのも同時にやっていけるってところが魅力的だなと思っています。まあ、ケアの方法っていうのはたくさんあって、いろんなやり方があるので、どれが一番研究的に効果的なのかっていうところを気にするよりかは、自分に一番合っていて体感があるもの、その時の自分の体に合っているものっていうのを選んでもらえるといいのかなと思います。皆さん、今日も動画見てくれてありがとうございました。今シーズンの僕の結果としては JO が終わって、今回は小学生のチームが、前までは JO を切るので精一杯だったんですけど、リレーで5番になったりとか、個人種目で B 決勝に残る選手とかが出てきて、うまく結果に結びついた年だったかなと思っています。ドライランドトレーニングを指導し始めた頃っていうのは、僕が指導しに行く日しか基本的にはトレーニングをしてくれなかったんですけど、まあ、徐々に必要性を感じてくれて、練習前にやってくれるようになったり、変化がある年だったなと思います。そのうちにやっている子たちとやっていない子たちでクオリティに差が出るようになっているのが今の現状で、トレーニングっていうのは全身性過負荷の原則にのっとって、少しずつレベルが上がるように工夫してメニューをプログラムしています。スイムの練習ではなかなかクオリティを上げることっていうのが難しいことも多いと思うんですけど、トレーニングっていうのは練習するうちにクオリティを上げていくっていうのが割とスムーズにできます。積み重ねの努力が結びつきやすい分野なので、皆さんもコツコツと取り組んでいただけると幸いです。
そして9月1日からメンバーシップ開始する予定なので、来年の夏に向けて一緒に頑張ってくださる方募集しています。今のところざっくり大枠はこんな感じで考えているので参考にしてください。では今後も皆さんのポテンシャルを 1% 引き上げるっていうスローガンのもとに頑張ろうと思います。ではまた。じゃあね。